こういったたちが多すぎ取れない。生き残りがここに怖い怖い。風です。かかったかかった。どうやる人もいるね。結構長い。公共ランドでした。またやん。
なんだ。ぐちゃっどういうボールがそっちに落ちてるか。こっちに。こっちだ。すみません。でも乗ってる帰ってきちゃうよ。勘弁してくれよ。どうぞ。今年も一緒に見てくださってありがとうございました。また来年ものんびり続けていきます。次のキャンプでまたお会いしましょう。